ライターの山本です。今日はアップルのスペシャルイベントに来て、今発表会場のバッチ&トライのコーナーにいます。これが新しく出たアップルウォッチウルトラ、全くの新製品です。チタニウムのケース、これすごく、耐久性が高くて、しかも軽いで、基本的にはダイバーとか、エクストリームスポーツなんかをやる方向けというふうに今日のプレゼンテーションで紹介してたんですけれども、もう全然ご覧の通り見た目にもすごくかっこよくって軽いし、なんていうんだろうな、普通に Apple Watch をつけてる感覚と変わらない。ケースのサイズは 49mm、 これ新しいケースサイズなんですけれども、そこを全然なんか気にならない、こうゴツゴツ感がないので、すごく綺麗にフィットすると思います。そしてこのワークアウトボタンを押すと、ソフトワークアウトが始まる。これが僕みたいな、にわかランナーにすごく嬉しい機能だなと思ってます。あとはデジタルクラウンをこんな感じで、デジタルクラウンを、ごめんなさい、これが文字盤です。デジタルクラウンを回すとナイトモードになる。これがかっこいいですね。早速使ってみたい感じです。で、バンドが3種類、こんな感じで3つの種類のバンドが付属してきます。US から799ドルってことでの発表だったんですけれども、日本の価格も今発表されてます。12万ちょっと超えるというところで、やっぱりそのフラグシップモデルも非常にそういった矜持というか、なかなか、プライドをバリバリ見せてくれたところだと思うんですけども、でも普通の人でも、特にガチでスポーツやらない人でも、すごく楽しくかっこよくつけられるウォッチだと思うので、ぜひ日本のストアでも並んだら試してみてもらいたいと思います。以上、アップルウォッチの報告でした。